メクレンブルクイコールフォアポンメルン州でのシュベリーンの位置2011年統配合後の軍と独立市の区分図空から眺めたシュベリーン。湖に囲まれた町である。シュベリー城シュベリーンはドイツ連邦共和国の都市。メクレンブルクイコールフォアポンメルン州の州都。旧東独圏である。人口は約9万6千人。七つの湖の町とも称され、周辺を 多くの淡水湖に囲まれている。その最大のものが、シュベリン湖であり、観光客も多く訪れる。交通の要所に位置しており、農作物の集産地として重要な役割を果たした。また、第二次世界大戦後の東ドイツ政権下で工業化が進められた。近隣の都市としては、約55キロ北西のリューベック、30キロ北のビスマール、 70キロ北東のロストックなどが挙げられる。西スラブ人のオボトリート族の王国がその起源。オボトリート人の国家は、西は神聖ローマ帝国、東からはポーランド王国、北からはデンマーク王国に攻撃され続け、ついに11世紀に滅亡する。その後神聖ローマ帝国より、ザクセン人がやってきて、人々を支配した。千百六十年に、 ハインリッヒ思考から自治権を与えられ、間もなく死教座が置かれた。中世から近代にかけて、メクレンブルク公領、メクレンブルクシュベリーン公領の都であった。第二次世界大戦後、東ドイツ領となり、工業化が進められた。シュベリーンという地名は、オボトリート語などが属するポラーブ語の地名、シュ英人がドイツ語風に名まったもの。ありがとうございます。